スティッチ、バカスティッチ。あ、意味もなく、モノマネに挑戦したことを許してください。やあ、刹那圭介だよ。赤髪の音量をやっていきたいと思います。続きから、ファイル5でやったんか、これ。あ、そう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 、トイレでセーブしたんだった。それだけは覚えとるぞ。あと、確か、容器がいるんだ。あ、なんだったかな、なんか、理科室の奥の準備室のプール、なんで理科室の奥にさらにプールがあるんかは知らんけどさ、そこにさ、なんか、光っとる水みたいな水やな。水があるんですわ。なんでね、ちょっと容器が欲しい、容器。ん？ペットボトルがここなら捨ててありそうだったのに、缶しかないわ。ペットボトルは持ち歩きできるから、ここで飲まないからな。教室とかにあるんじゃないか。あ、なるほどね。それを容器にして。庭にはないよ。教室にあるんじゃないかと言うた瞬間、ちょっと、俺教室に行きたいところなのに。いや、追いつかれる、追いつかれる、これ、追いつかれる、追いつかれる。やばいよ。あ、そんなにも早ないや。最近の髪の音量は慣れたらさ。いなくなる前、Google 作戦できんところに入ってしまうよ。あ、いけたわ。案外簡単に振り切れたわ。ってことは、このゴミ箱の中に、何も入ってない。何も中に入ってない。水曜教室もさすがに一つぐらいはあるか。そんな感じ。なんだろう。とりあえず1階の教室に入ってみましょう。どっかにはあるはずなんじゃ、ペットボトル。髪の毛、こんなにあったっけな状態。ここはどうだ。あ、数学のプリントあったところじゃ。関係ないわ。数学のプリント多分ダミーなんよな。さて、数学のプリントなんか、答え出しても答え一桁だったもんな。そんなんがどこで役立つんなって話になるもん。ない。いや、ゴミ箱の中とは限らんし。大体ゴミ箱の中に入ってるもんを漁りたくないよな。いや、必要ないよ。ペットボトルは欲しいよ。やけどさ。あ、ミスった。カットでお願いします。ここはどうだ？なーい。ペットボトルどこにあるんや。多分ゴミ箱の中だと思うんやけどな。こっちは？あー、髪の毛が多いな。どうだい？来たー！ここだ。ペットボトルこんなところにあったんや。早速、理科室じゃ。理科室、理科室。2階、OK。2階ね。2階に行って、水を汲んできて、の。でもって、前回か前々回覚えてないけど、開いて暗かったところに行けばいい。それだ。よっしゃ、とりあえず進展。かな。ところでさ、皆さん、まあこれの収録日って夏休みなんですよ。夏休み、つまりまあ9月1日、つまり夏休みの最終日ですね。まあこの収録日そうなんですけど、まあ多分アップしてる日はその日じゃないと思うんですよ。数日遅れでアップすると思うんですよ。まあ分からんけどね。俺ちょっともう夏休み終わってるぜなんで、まあこんな感じでフリーゲームしても大丈夫なわけなんですよ。とか言ってる間にちょっと最後まで喋りきる前にちょっと来てしまったんで、ペットボトル入れます。この水ってなんだこれは。あ、また洗濯した。久しぶりに来たよ。よっしゃー、これ味噌汁ですね。これのどこが味噌汁に見えるんだよ、バカな俺。でももう騙されないからな。そんなに怒らなくても。な、顔泣いとるもん。微光色な味噌汁が開発されればあり得る話だよ。そんな遠回しな話するか、ボケ。微光色の味噌汁ってあったら素敵。海外でも人気になりそうだね。変わり者すぎるだろ、お前。友達やめようかな。理解できん。よっしゃー。ここにセーブポイントがあることがもういいよな。手に入れてからすぐにセーブできる。まさかとは思うけど、お前出てこんよな。追いかけてこんよな、お前。いけるだろうな。え？後ろから。
予想的中止だ、やばい予想、え出てきたわ、じゃねえ、やべえ、逃げるぞ。黒い影を喜んでいるよ。だってお前これあれじゃん、シゲの蝶にも出てきたあのやつじゃん。そういや出てき使い回しって言おったな。かなりしつこそうね。遠くまで逃げても油断はできないわ。早い早い早い、そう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 、こんなエンダーマンみたいな、マイクラのエンダーマンみたいな動きするんだった。あーやっぱ作者さんの思惑があったんじゃん。あーまだ来よる、まだ来よる、まだ来よるで。いなくなるまでぐるぐる作戦、こいつも通じくかな。あら案外早ちょっと待って、あ、ちょ、出てくるところおかしい、出てくるところおかしいぞ、お前。ちょっとそんなとこが出てくるな、ボゲ。ええー、ねえ、もうエンダーマンでない。完全にエンダーマン。ああ、そっちから出てくるの。それ、もう、ちょっと、やめ、ああ、やべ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 、ああ、つ。予想外なところが出てきすぎだろ、お前。くそ。ああ、壁抜けしてきたんだよ。顔なしレベルでないか、くそ。あっ、ええまだ来るんか、これ。え、いける？いけた？よっしゃー。ところで、新しく出てきたところってどこだったっけ完全に忘れたんやけどな。どこだったっけ隠し通路的な感じで開いたところが暗くていけませんでしたか。こう開けてさ、なんか開いたなーって感じだったような気がするけど、あれ完全になかったっけ。違いだったと思うんやけど、2回かな、外の1回、こっち全然覚えてないわ。この辺が覚えてないな。一回か。気がしたったのは覚えてないんやな。あ、これやばい。倒す。オッケーっす。あれあれおかしいな。あ、これかこれかこれかって、そこにでやった。そこにでやっちゃった。あ、おかしいな。あ、どこで、あ、どこだったっけな。ちょっと待って、どこに、あ、赤髪、赤髪、赤髪。赤髪、サックス。ちゃう。まだ男じゃない。女である。どこだ、マジでどこだっけ。完全に忘れたんやけど。オッケーっす。いいぞ。あ、まだ来る、まだ来る。あ、どこだ、やっちまった。カットでお願いします。いや違うよな全然違うよな。じゃあどうだったっけ、マジでどうだったっけ。てかもういいやん、エンダーマンさんやめてよ。やばい、でも本当にどこに行きたいか全然覚えてない。どこだ、なんかの部屋の中だったんか。東って言うても、ここのさっきのスイッチのところの間違いで。そうや、それじゃ校長室か、そのあたりになんか、なんだったかな、入り口ができたんじゃなかったっけかぐらいの。どっかの教室に入り口ができてさ、多分それじゃ、ワストった。けどどこだ音楽シーツ、絶対ちゃうな。これは絶対ちゃうってわかる。忘れとるけどさ、どこに入り口ができたか忘れたけど、それは絶対違うっていうのはなんとなくわかるわ。話になるけど、やっぱ職員室か校長室のところか。校長室の線が俺の中ではでかい。あっ、このタイミングで、あ、校長室。でもちょっと待って。校長室はあれじゃない、ないな、なんもないな。とにかく、あら、いやーもうこのタイミングやけん、もうちょっと前回の動画でおさらいしておこう場所は。動画見返してきたんやけどね、図書室だったね。その俺が行きたいくらいところがあるっていうのは図書室でしたね。いや、分かっとったよ、分かっとったよ。俺、図書室って分かっとったよ。みんなが、なんか、校長室、校長室言うけん、ちょっと図書室行ってしまっただけない。みんなのせい。みんなのせいやし、ね。視聴者のみんなのせいよ。みんなが校長室や、校長室やって言うけん。ほら、校長室から調べなあかんなーって思って校長室調べたの。うん、みんなのせいよ。うん。図書室、図書室。俺は図書室だって最初から分かっとった、分かっとった。あれ、図書室こっちなかったっけ。図書室本当どこだったっけみたいな。3階か、え、図書室どこだった、マジで。図書室、図書室、図書室。本どこで読んだ、ここ何、会議室。ああ、会議室のそのさらに左に行ったらが図書室だったような気がするんやけどな。そもそもこれなんで読む、なんて書いたのこれ。図書室ほんとどこだったっけ。図書室1階か、1階だったね。誰やねん、ちょっと。図書室3階にある、2階にあるって言うたやつ。1階やん、1階。
俺1階だと思っとったけど、みんなに合わせて3階とか2階とか行ったんです。ほらほら、ちょっと、そういうのちょっと愉快によ、ちょっと間違ったことを言うのやめてーな。そこに入る前にちょっとこいつ振り切った方がいいな。いなくなるまでぐるぐる作戦をこいつでも使ってみましょう。あらこ、あら、おらんようになった。よかったよかった、よっしゃー。ほら図書室やん。ほら図書室にほらこんなんあるじゃないですか、あるじゃないですか。そういうちょっと騙すのは良くないですよ、リスナーさん。リスナーさん、視聴者さん。おっしゃー、ペットボトルの水が光を放っている。暗闇が少し明るくなった。オッケーオッケー。迷路みたいになってる。いや、すっげえ、ほんの、おうおうおお、なんかこんな青鬼の地下みたいな感じになっとるな。すごいすごい。何個何個、何もないんかい。え、あ、鍵あるんや。あ、トイレ。ちょっと、え、何これ。あ、これ赤髪の音量おったところやん。赤髪の音量がこう入った、その間に出ていったって感じのやつやね。一番右におってさ。ってことは赤髪の音量こっから出ていったけん、一番左に入った時におらんかったのはそれが理由か。赤髪の音量こういう地下の鍵閉まっとるところ知っとんでないか。すっごいな、赤髪の音量。赤髪の音量にこういうところバレたら意味ないだろ。不審者にバレ、不審者対策でこういうの作っとんだろ。不審者にバレたら意味ないだろ。何やってんの。どうしよう。右と左がある。俺、右利きなんで左行きまーす。あ、段ボールしかない。未開封の水などが入っている。あー、なんつか、非常食のやつやね。非常時の時の水やね。そういう備えはしとんじゃ。偉いの。で、こっち行ってまして、こっち行きまして。迷路みたいになってる。くそ。うわ、めんどくせー。めーちゃめんどくせー。未開封の水。一箇所に固めとけばいいやん。古い缶詰や乾燥食料。乾パンってやつか。あれやー、セーブポイントやる。この先絶対何かあるし、行ってみよう。なこれ、なこれ、どここれ。え、誰や。え、誰って、あれ、レンカで。なんでお前そんなところ。ユーリ、シュー、怖かったよ。心配したんだぜ。無事でよかった。でも、なんでこんな場所にいるの？普通じゃ入れない場所だよ。ほんとほんと。俺やって、謎解いてきたのに。トイレから出るときに、後ろから、ドア、扉が開くような音がしたの。血だらけで、肌が黒い、赤い髪の人が壁から出てきたの。あ、あの壁か。お、回想シーン。あー、ここね。え？すごい怖かった。声も出なかった。本当に、怖いときって声も出せないんだよ。そこから記憶がないから気を失ったんだと思う。目が覚めると見たこともない部屋に寝かされていた。ここはどこ？シュー、ユーリー。あ、レイカちゃん気がついたのね。よかった。喋れるんかいお前。喋れるんや。話し合いって余地ないんか。追いかけてくるだけで話し合いとかせんのか。ちょっと襲いかかってくるだけはやめてな。いきなり倒れちゃったからここまで運んだ。大変だった。誰なの？来ないでよ。あたし、自分の名前、はっきり思い出せない。でも、レイカちゃんのことは覚えてる。あたしの友達。知らないよ。もう、私が何したって言うのよ。お家に帰して、お家に帰してか。お家に帰して。悲しい表情をしてた。顔をはっきり見たわけじゃないけど、悲しさが全身に伝わってきた。ここはどこなの？ここは秘密の部屋。学校が建てられた時に作られた非常用の部屋だよ。私はこの学校で死んじゃって成仏できないからここに住んでるの。ずっと一人で寂しかった。彼女はオカルト犬の調べていた幽霊なのかな。見た目は怖いけどそんなに悪くなさそうな感じがする。学校に残っている生徒がいるみたい。ちょっとしてくる。ちょっと何々してくる。ちょっと待ってね。してくる？ちょっと聞き取れなかったわ。あ、
勝手にここから出ようとしたらレイカちゃんでも私怒るよ。誰にも負けない力があるんだよ。だから怒らせないでね。何それ、赤髪のシャンクスやけんか。赤髪のシャンクスとの女版な女体化ってやつ。赤髪のシャンクスがどんな能力持っとるか俺ワンピース見んけん知らんけど。うん、逃げようとして見つかったら無事じゃ済まないかもしれない。学校に残っている生徒ってユーリやシューのことかしら。こんな時間までいるってことは私を探しているのね。逃げることは考えず待つことにした。二人なら絶対に来てくれと信じてたから。そう、そんなことがあったのね。早く来てあげられてごめんね。あいつには何もされなかったが、俺らを追いかけられたり殺されるかと思ったぞ。ここに運ばれた以外では何もされてないと思う。でも私のことをレイカちゃんって呼んでた。レイカちゃん？うちのクラスではそんな子いないよね。誰かと間違えてるのかも。嫌な気配が近づいているわ。マジかよ、ここだと逃げる場所も隠れる場所もないぞ。彼女と話せないかな。冷静に話し合えば何かわかるかもしれないよ。あれは怨霊よ。憎しみに支配された存在、まともな話し合いはできないかもしれないわ。でも私は何もされてないのよ。レンカは特別な存在だったんだと思う。どういうことだろう、なんかあるんか。そうだ、さっき貸したお守りの中にお札が貼ってあるから、入っているから渡して。お守りの中、ちょっと待ってて。はい、これ。島ヶ丘神社だったか忘れたけど、まあそれにしとこう。のお札を手に入れた。このお札には悪しき心を浄化する作用があるのよ。憎しみから解放されればおそらく何か未練でもあるのかもしれない。まずは話のできる状態にしよう。あいつが来たぞ。来た。レイカちゃんから離れて。すぐに静かないと殺すわ。あなたはこんなことをする生徒じゃないわ。生前の姿に戻ってお願い。島ヶ丘神社のお札を使った。おお、すごい。ああ、つい体が焼ける。熱い熱い。ギャー。今の光り方からしてさ、赤髪のシャンクスから繋がってワンピースでキザルだったかな。キザルのあれ、なんかのビーム打つ感じの攻撃を思い出したんやけど、速さは強さ的な光の速さで蹴られたことはあるかい。いや俺ワンピースそんなに知らんけどさ、それだけは覚えとる。ん？何これ。お、何何。生前の私、私は。あなたの名前は。彼女の名前は以前に目を通した資料に中にあったはずよ。よく思い出すの。名字は。分かった分かっとる分かっとるよ分かっとるよ。その名前は違うと思う。適当なことを言って私を惑わせようとしても無駄だよ。あー、正体不明の何かはゆっくりと強い力で首を絞めてきた。あー、あかんよ、やめて、やめて、ちょっとやめて。意識がどんどん遠くなってきた。バッドエンド、ナンバー9、間違えた名前。いや、わかってる。あ、でも待てよ、お姉さん先生って本名なんだったっけ。本名なんだったっけ。お姉さん先生本名なんだったっけ。え、なんだったっけ。何やったっけ。マジで何やったっけ。お姉さん先生の名前だろ。いやー、思い出せんわ。ちょっとお姉さん先生の名前見てきます。今回のパートはここまで。ご視聴ありがとうございました。週上げ。